んこんにちは、石木まうです。私はもう20年も誘導瞑想をお教えしています。この番組では皆さんに感情をコントロールする誘導瞑想の仕方を教えしようと思います。皆さんはただこれを聞いて眠るだけ、それだけで十分です。では今日のテーマはこれです。今日の誘導瞑想のテーマはプライドが高くて仕事に出られない自分を辞めるです。仕事をしたいのに行けないという主婦たちがいます。結構この人たちの夫は有能で裕福なので余計に働きに行く必要がないという事情があります。しかも夫の有能さを自分のもののように思っていて、友達と喋る時も一見有能な人のように話すので周りには有能な人と見られています。ところが40代くらいになると仕事をしている友達の方が実際には有能なので心の中ではとても焦っています。でも自分が働きに行くことはできません。それは自分が全く有能ではないということがバレるのが嫌なんです。仕事の能力はないくせに店員のような簡単な仕事は嫌だし、かといってパソコンを使うような仕事の能力もないのでいい仕事がないといつも言っています。そしていろいろな言い訳をします。子供がどうのこうの、姑がどうのこうの、だから自分は仕事ができない、このことさえなければ本当は仕事に行けるのになどと言ったりしています。でもこんな言い訳をしているとそれがまた現実化して本当に自分を動けないようにしてしまいます。よくあるトラブルでは子供が情緒不安定になるとか姑の介護が必要となるとかです。そうなると本当にニッチもサッチもいかないんです。もしあなたが40代ならばこの罠にはまらないように変なプライドは捨てて早く仕事に出ましょう。そうすればお金が入ってくるのはもちろんのこと、心も体も若返るし実力も身につくし仕事のやりがいが手に入るでしょう。もしあなたが50代ならもっと急いでくださいね。ではいつものように目を閉じて自分が6歳の子供だと思ってください。そこへ大人の自分がやってきてあなたに話しかけます。あなたは仕事に出たいと思いながら結局長い間仕事に行っていないよね。あれが忙しい、誰々が反対する、何々の問題さえなければって言って結局仕事に行かない。子育てもほぼ終わったのに特にやりがいのあることもなくていつも不機嫌になっているよね。やりたい仕事がないって言っているけど本当は自分の能力がないのを知っているから普通の仕事はできないんだよね。大人の自分はそれでとても困っているよ。あなたがそうやって言い訳しているから体調が悪くなってきたし、いつも家族に小さな問題が起きている。そして仕事に行かないから他の人とは能力が追いつかなくて本当は大きな劣等感で苦しんでる。見えばかり張ってあれは嫌だこれも嫌だと言っているから仕事がない。たった一度の人生なのにこうやって生きがいもないまま生きていくなんて嫌だよね。あなたは本当は失敗が怖いんだよね。だから仕事に出るのが怖いんだよね。言われた通りにできないと恥ずかしいんだよね。だからそれをごまかすためにこの問題さえなければ私だって仕事に行けるって言っているよね。本当はなりたい自分があるのにやりたい仕事があるのに言い訳ばかりして能力がないのをごまかしているよね。そしてそんな自分が嫌いなんだよね。友達には偉そうにしているくせにこのままだとどんどん自分だけ手に入らないものが増えていく。それで満足できるわけないよね。だからもう変なプライドは捨てなさい。
何の実力もないのに優越感だけはいっぱいで、夫の実力を自分のものと勘違いして偉そうにするのはやめなさい。自分は実力がないんだと認めなさい。そして今まで偉そうにしていたことを反省し、これからは素直に一から学んで仕事で自分を育てなさい。あなたは誇らしい自分になりたいんだよね。大丈夫、これからだって間に合うよ。素直に謙虚に自分の実力のなさを認めてしっかり努力しなさい。誰もバカにしたりしないよ。そして仕事を覚えようね。さあ仕事に行きなさい。働きなさい。頑張りなさい。恥をかくのが嫌なら一生懸命教えてもらったことを覚えなさい。全力を出しなさい。できると信じてやりなさい。そしてやりがいを感じるまで一生懸命続けていこう。大丈夫、あなたならできるよ。素直になりさえすればあなたはちゃんとできるんだよ。大人の自分はあなたを信じているよ。見守っているからね。